はい、どうも皆さん、こんにちは。アラダルサラダのアッサスクールやってまいりました。やっとですね。さあ、やってまいりました。今回はですね、ミュージックステーション、そして20、ミュージックステーション出演の20ですね、チョップスティック見てまいりましたというところで、感想の方を述べていきたいなっていうところでございます。今回ですね、リアクション動画も撮りましたので、先にリアクション動画をご覧いただいてから、いろいろお話ししていこうかなというふうに思っていますので、こちらどうぞ。そして20、あ、対面でね。あい、リマちゃん、フォー、あやかちゃん、フォーユー、いい笑顔よ、ニーナちゃん、フォー、ミッシャ、すごいショルダー、マコちゃん、フォー、リオちゃん、Yes, リクちゃん、勝村さん、まゆかちゃん、Yes、 うまダンス、まこちゃん、てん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 、 Yes、 勝村さん、 For you、 For you、 Yes、 みーひちゃん、あ、生歌や、にーなちゃん、リオちゃん、イエース、勝村さん、イエーイ、リオちゃん、マイカちゃん、いつでもゼロスーパーマン、リクちゃん、勝村さん、いいよー、リオちゃん、イエース、おー、おー、リクちゃん、はい、そういう感じで見ていただきましたけども、いかがでしたでしょうかということで、今回ですね、共演者の方たちとこうお話をしていく姿だったりとか、まあ、挨拶のお話だったりとか、まあ、そこら辺と、あとは衣装についてね、お話ししていきたいなっていうところですけど、まずね、気になるご衣装でございますけども、皆様どうでしたか衣装。僕はね、いいなって思ったんですよ。ジーンズですよね、今回ね。色味がジーンズで皆さんこう統一をされていてというところで、おそらく、やっぱりこう、世の中の反響というものが、ちゃんと衣装に反映されているのではないだろうかと、最近思うようになってきた部分もありまして、よかった、リアクション動画見ていただいて分かったと思いますけども、一回ですね、ミーヒちゃんのショルダーの大きさに、びっくりしたものの、でも、似合ってたわよ。ここの髪の毛の、トゥルンっていう丸い部分と、このショルダーの丸みの部分がすごくリンクしていて、なんか、見せ方として超オシャレというか、可愛さありつつオシャレさもこう出てるみたいなところ。勝村さんのこの、ジーンズ、チョッキ。みたいなのも可愛かったかしら。ヘアスタイルが僕個人的に今回良き良きかなっていう風に思って、あやかちゃんのちょっと前髪のここの部分をふわっと上げる感じね。私センター分けする時のここのふわっていうここの膨らみが大事だと思ってるから、すごく良かったなっていう風に思ってます。ニナちゃんの前髪のこのさっぱり具合とかもいいですしね。後ろでこうまとめてる感じ。で、リクちゃんの、てかラストのリクちゃんのこうピースっていうか何ですか、タイムあったじゃないですか。皆さんへのアピールポイント。最高だったんだわ。で、髪の毛サラッとしてて、前髪がね、僕ね、リクちゃんは、あんまり重たくない方が僕好きなんですよ、リクちゃん。目がすごくはっきりしていて、お顔が小さい方なので、なんかその顔の小ささと透明感。で、今髪の毛もすっごく明るいし、肌も白いところがあるので、そこを前面に出してもらえるといいんじゃないかなっていうふうに思って。今日のヘアスタイル私大好きでございます。で、リマちゃんね、ここになんか、あれついてましたね、でっかいキラッキラとした M なんとかかんとかってやつですけども、リマちゃんも良かったですね。リマちゃんこのヘアスタイル結構多いのかな、ここら辺で。さっくりふわっとこう分けていく感じ、7と8、7と3ぐらいさって8分けていく感じとかも良かったですね。で、ミヒちゃん先ほども言いましたが、ここのお団子がすごく可愛くて、顔の小ささというか目の大きさがどんどんはっきりしてくる感じ、あとこのピアスの大きさですね、すごく良かったなっていう風に思います。で、勝村さんのヘアスタイルで言うと、ここをちょっとこう前髪出す感じ、まこちゃんもだったかな、少しこう流す感じね、あれおしゃれよね、いい髪色だったし、あと歌ってる時の
飛べないのところの白鳥の感じ、飛べないのあの感じもすごく良かったじゃないですか。ね、いや。で、リオちゃんよ。リオちゃんのこのちょっと大人っぽい感じ、シックな感じで黒に、この銀のネックレス。かっこよかった。トップスが黒なのは、ニナちゃん、でもニナちゃんちょっとジーンズ入ってますもんね。はいはいはい。あやかちゃんと、リオちゃんかな？とりわけ黒かったのは？で、ベルトの黒っていうところ？僕すごく好きです、このリオちゃん。リオちゃんはちょっとこう、大人っぽい雰囲気がやっぱりかっこいいというか、クールビューティーな雰囲気が似合うなっていう風に思いましたね。おでこ出しもすごく良かったと思います。はい。で、まこちゃん。まこちゃんね、ジーンズの色ちょっと赤めかな？トップスね。ジャケットの部分が。はい。というところと、パンツの柄がちょっとおしゃれですよね。で、このね、前髪の部分と、イヤリング？ネックレスのちょっと大きめのサイズ感、素晴らしいなっていう風に思ってる次第でございます。良かったですよ。で、まゆかちゃんですね。ニット被ってるということで、まゆかちゃん結構そのなんですかね、ファンキーっていう言い方あれですけれども、ちょっとみんなのテイストにプラスアルファしていくみたいなところが、やっぱラッパーというポジションであるのかな。ちょっとこうヒップホップなフィーリングを、衣装に、この前というかミュージックビデオでシュプリームつけてたじゃないですか、っていうところも含めると、ちょっとそういう系ストリートカルチャーな雰囲気を取り入れるのが多分似合うんだろうなっていう風に思ったりとか、肩の感じとか骨格がまゆかちゃん結構綺麗なんですよね。ネイルも美しくございますけれども、はい、という感じで、見ていきます。僕良かったと思ってますよ、衣装。あなるほどね。リマちゃんは少しニットな雰囲気。あー、はいはい。あやかちゃんがここにちょっとこう蛍光色ついてる感じかな。ネックレスが結構デカめについてるのね。あー、いかがでしたでしょうかというところであります。衣装については今回僕も丸、ヘアスタイルについても丸、相変わらず丸というところでございますので、とっても安心して見ることができましたというところでございます。ぜひね、皆さんのあの感想を聞かせてください。もうちょっとね、衣装トーク普通にしたいよねっていうところがあるので、しかもこう男性目線と女性目線でまた違うじゃないですか。女性から見たそのファッションチェックっていうものはもっともっとこう厳しくね、いやもっとここはこうとかって多分あると思うので、でこういう意見とかが多分反映されていくと思いますので、ぜひなんですかね、こうポジティブに意見を交換できたらななんていうふうに思っております。であとですね、僕すごく良かったなと思ったのが、共演者の方たちとのコミュニケーションがめちゃくちゃ良かったんですよ。お一人お一人、みーひちゃん喋りました、あやかちゃん喋った、あと喋ってたのは勝村さん喋ってたっけ？あれ？なんかもうみんな喋ってくれたような気がするんだけど。勝村さん、あやかちゃん、だからみんなそうかな。共演者の方たちが、まずお話をしている時の聞く姿勢がすごくいいんですよ。こうやって、ちょっと前のめりになりながら話を聞いてる感じ。しっかりとその人を見て、うなずいてる感じとか、はあ、もう、聞いてる。いや、聞いてる感じがちゃんと出てるのが、僕すごい好き。やっぱ真摯に、なんだろう、その現場、お仕事っていうものをちゃんとやってるんだな。あれがやっぱり、お仕事のやってる姿になりますから、姿勢の正し方とか、そのうなずき方、その瞳の配り方とか、めちゃくちゃ良かったと思います。あと、ジュジュさんとの、前回お会いした、共演した時のお話とか、で、あれあるじゃないですか、囲まれて、みたいな話されてたじゃないですか、ジュジュさんが。あれって、どういうことかと言いますと、アイドルの方たちって、現場ですね。カメラが回ってない時にも、We 20っていうところから絶対挨拶するんですよ。で、20の方たちだけでないと思うんですけども、結構そのアイドルの人たちって、挨拶を、定番の挨拶、あの形をですね、どんな現場でもメンバーみんなで挨拶するときは絶対にあれするんですね。これね、本当に最初僕もアイドルの方たちのその現場とか入ったときそういうご挨拶されたりとかするんですよ。一番最初にはやっぱびっくりします。この別にカメラとか回ってないですよっていう時にもきちんと整列してご挨拶させていただきます。We20 みたいな感じで挨拶があるんですよ。20の方たちに挨拶していただいたことはないんですけれども、ただ他のグループさんとかもそういうことがあったりするので、多分そういうことなんだろうなって、今回のジュジュさんの話を聞いて思った次第でございます。だからそういうのを見て、うわ、
本当にみんな、なんですか、その、カメラ回ってないところでも、共演者の方たちと、こう、挨拶、コミュニケーションを交わすときに、まず、そこから入るんだっていうところでの、衝撃だったりとか、驚き、あとはその、丁寧さっていうところの人柄だったりとか、そこで、皆さん、共演者とその、なんですかね、業界の方たちから、判断されるというか、評価されていくっていうところがあります。で、NiziU のメンバーの方たちってすごくやっぱり業界でも評判がいいので、その真摯な挨拶っていうものが、やっぱりこう響いてるというか、効果が出てるんだなっていうふうに思ってる次第でございます。なので、今回の JUJU さんのお話を聞いて、すごく嬉しかったというかね、多分ですけど、その楽屋とか、テレビ局入った時の通路とかでご挨拶するとき、本当にね、もう各共演者の方たちに立ち止まって、一回一回お辞儀して、毎回 WeNiziU ってやってるっていうのを想像してみてください。皆さん、まあ、なんてけなげなんだろうかみたいな、汗とかかいててちょっと息が上がってでもこうね挨拶をしてっていう風にやっていくので、もうでだから偉いよねみんなね、本当ねすごいなっていう風に思うんだわ私は。はい、というところでございます。いかがでしたでしょうか。ということでね、安室奈美恵さんが大好きというね、ミーヒちゃんたりとか彩香ちゃんね、親御様の影響を受けてっていうところのあのトークも完璧でした。よくぞまあ噛まずに、そして丁寧に焦らずに、お話できてるなというふうに思いましたし、Mステの現場ってね結構緊張するんですよ。出てる方たちも緊張するっていうふうにおっしゃる方多いんですけど、僕も実はですね、昔関ジャニさんのバックダンサーやってた時に、Mステ出たことがあるんですけど、意外とあの空間って広くないんですよ。で、そんなに広くないからこそ、結構近い距離に共演者さんが見えたりとかするので、その距離感で緊張したりとか、タモリさんも結構近くにいたりとかっていう風な状況なので、そこでよくぞあそこまでしっかりとパフォーマンスして、トークもしてっていうところですよね。お疲れ様でございました。もう今日の NiziU の方たちも100点満点でございますから、引き続きね、紅白も決まりましたね。おめでとうございます。何やるんだろう、紅白。チョップスティックか、テイカピクチャーなのかな、今年流行った曲っていうところで多分やってくると思うので、チョップスティックでない可能性も全然ありますかね。楽しみにしていきたいところでございます。皆さんの感想ぜひ下の方からよろしくお願いします。現場からは以上です。ありがとうございました。よいしょ。つい。